服にカニをつけてて気づかないというのは一体どういう。ほい、それじゃあ今回もやっていきたいと思います。じゃあ早速マンション見てこう。じゃあウラピーちゃん入るよ。めっちゃ念入りに筋トレしよるけど。2週間ぶりくらいですか。あゆなのそっくりさん、お久しぶり。ゆずに友達になってほしいと言われたのですが。いいねいいね、いいんじゃない。ではちょっと話もしてきます。いってらっしゃい。いいね、ルンルンやね。これは系統違う感じな気がするけど大丈夫かな。お、うまくいきました。気が合いそうだったので友達になりました。あ、こっちもめっちゃルンルンになっとる。よかったよかった、レベルアップ。はい、それじゃあ道具で、何がよろしい。CD、 ほい、道具 CD をプレゼントしました。これにこれもあげます。なになに。実用品お風呂セットをもらいました。ありがとう。賑やかだね。あ、女の子いっぱいやん。チーターくん入るよ。こんにちは。こんにちは、盛り上がっとったね。くしゃみまでしょう、出れません。マジでこの場で手伝うよ。ほい、くしゃみ、羽で鼻のあたりをこすってくしゃみを出してあげましょう。さあ、ほい。これをさっきの女の子たちは見守りよんかな。ね、どうよ。お、あー、なんかちょっと無理っぽい感じがしてきた。いや大丈夫、いける。あー、ダメだこれ。収まった。なんか微妙な気分です。微妙な気分、収まったんだからいいじゃないか。手書きうぬと映画も見に行きたいです。おお、見に行っておいでよ。今ちょっとキング、ココちゃんと一緒におったけど。ほい、それじゃあ、サンマの塩焼きをどうぞ。いただきます。ほいほい。映画か、今、君の名はってなんかめっちゃヒットしとるよね。私全然見に行ってないけど。なんか感動したけん、もう一回見に行きたいみたいな人をツイッターでよく見かけるよ。実用品、お風呂セットをもらいました。ありがとう。夜市。さあ、福袋を今日も買います。ぜひぜひ。お、さきちゃん見てあげてよ。ほい、じゃあ福袋買います。はい、じゃあ早速中身。一つ目の中身は食べ物、ミートソースパスタが入っていました。ミートソースあんま好きじゃないんだな。二つ目の中身はお宝、麻雀パイが入っていました。お、初めてやん、ニュー。三つ目の中身は食べ物、イクラが入っていました。また来てね。なんか今回は小粒な感じやね。女子会開催中、ちょっと覗いてみよっか。あ、なんか楽しいところないかな。遊園地、遊園地。離れに行かない。お、浜辺。今度は、ななみともおしゃべりしたいね。呼んであげて。連れてこよう。うんうんうん。いいねいいね。あゆなは何を見ているの。はい、黒板消しって流行るものだっけ。私も試してみようかな。あ、なんかね、私小さい頃、小学生の時かな、百均とかでちっちゃい黒板と黒板消しとチョーク、なんかあの学校の先生がさ、みんなの前でこう黒板に書き寄るのがすごいかっこよくって、私も真似して買ってきてしよった。そうそうそう、そうかな。やっぱり女の子同士はめちゃくちゃ噂話とか好きよね。お気になりました。ミニュースを伝えています。お願いします。本日みゆきさんが、お、みゆきちゃん誕生日おめでとう。お
本当に毎日みんなの誕生日っていうぐらいになってきてるね。おめでたいおめでたい。仲がいいのはさきちゃんとなみちゃんってことかな。おめでとう。おめでとう。おめでとう。ありがとう。マジ飲みに聞きました。誕生日だからって疲れないでくださいね。まあねまあね。事故とかあったらいかんけんね。なんで？はい、何？なんか不穏な空気が。ありがとう。そろそろ喧嘩をやめようか、シッシーさん。落ち着こう。とりあえず落ち着こう。仲直りして。じゃあ、このイライラを沈めてください。ほら、もうシッシーさんの場合はね、チョコレートパフェが大好物だから。チョコパフェあったよね。こんな時にないとか言う。ああ、情け。くそ、なんてことだよ。なんてことだ、ないじゃないか。じゃあ、なんか、チョコレートで機嫌直るかな。いただきます。ほいほい、どうぞ。どうどう？お、結構美味しかった。じゃあ、大丈夫やね。自分が落ち着きました。仲直りしてこようと思います。行ってらっしゃい。ちゃんと謝っておいで。モカタン来たよ。さあどうだろうか。この間はごめんなさい。許してあげてモカタン。こちらこそごめんなさい。おお、よかったよかった、仲直り。うまくいきました。ありがとうございます。仲直りできました。いえいえ、よかったよかった。お礼にこれもあげます。ん？なになに？実用品、風邪薬をもらいました。ありがとう。ほい、それじゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。これで5000円。誰厳選した人ちょっと。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。じゃあ早速マンション見てこう。ほい、それじゃあ。リクルちゃん。あ、すげえな。すげえな、先頭に。ほい、入るよ。こんにちは。こんにちは。ユニコリトがいたら、小物ですが、あやかとくっつけるのが、紹介するゆうくんに。いいと思う。それでは、二人も合わせてみます。なるほどね、あやかちゃんは親友や。さあ、うまくいくかな。とりあえずは楽しそう。ね。あー、でもここがいかんのか。うん、ちょっとなんか、よそよそしくなったね。まあ、あの状況喋りづらいけど。友達からパターンな気がする。帰り際とメリーゴーランドやね。がっかり。危なかったみたいです。あー、わんかったんや。残念。好きな音楽が私には理解できません。まあ音楽の趣味って人それぞれやけんしょうがないよね。ほい、それじゃあいつもの夜市に。お客さん、運試ししてみない？ぜひぜひ。お、立ち止まった。あー、厳選されたアイテムやってきっといいもののはず。ほい、じゃあ早速
一つ目の中身は？厳選してこれ。お宝、懐中電灯が入っていました。二つ目の中身は？おー、食べ物、オムライスが入っていました。ニューやニュー。三つ目の中身は？お宝、首輪が入っていました。何それ。これで5000円。お願いします。来た。フラピーさんの誕生日、おめでとう。おー、いいね。オムライスもここに用意されとるやん。きっと私がさっき買ったやつやね。おめでとう。いいね。マジノビーに聞きました。めでたいですね。めでたいよ。おめでとうございます。はい。マジノビーニュース。友からお伝えしました。ありがとう。アリシちゃん。なんかすごくウキウキしてるんだけど、なっちゃんが。入るよ。なっちゃんじゃない、ももちゃんだし。こんばんは。こんばんは。シシーに恋人がいたら、と思うのですが。お、紹介？くっつけるのはどう思いますか？ナミちゃん、いいと思うよ。それでは、二人も合わせてみます。ぜひぜひ。ナミちゃん、その格好か。あ、でもシッシーさんもアンテナ立っとるけんな。ああ、なんか二人ともあさっての方角を見ているんだけど、もうダメじゃない？あ、でも今は楽しそう。あの後でちょっと、打ち解きれたんかな？個性的な格好の二人だけど。ああ、シーン。シーン。なんか見守りよってさ、二人の会話がなかったらちょっと、頑張って喋ってよって思うよね。こちらこそありがとう。合わなかったようです。パターンの気がする。合わなかったみたいです。ねえ、残念。たまには立ち止まってみるのもいいものですよ。まあね、ひたすら進んでいくのはちょっと難しいことも。てか大抵難しい。はい、それじゃあお子様ランチでも。いただきます。どうぞ。どう？お、まあまあ美味しかった。レベルアップ。なんか結構みんなの年齢わからんくなるけん、お子様ランチってどうよって思うけど。でもまだ子供なので結婚が、みたいなことを言う人ばっかりやんか。ってことはやっぱり、お子様ランチを食べるような年ということなんだよね。ほい、マラカス。道具、マラカスをプレゼントしました。ヒラメさん入るよ。そんな近くによって暑くないんかな。めっちゃ燃え盛っとるけど。こんばんは。くしゃみが出そうで出ません。お、くしゃみ来た。手伝うよ。羽で鼻のあたりをこすってくしゃみを出してあげましょう。さあ。出し切れ。セクション。おう。すっきりしました。早かったね。ありがとうございました。いえ。こっちこそ久々にストレートがうまくいって気分がいいよ。なに？実用品モビールをもらいました。ありがとう。ゆめかちゃん入るよ。いつ見ても色合いがすごいな、部屋の。こんばんは。新しい服が欲しいです。お、新しい服？特にこういう系がいいみたいなのはないわけね。でもこの場所とかに合うような服がね、そう。同じ水色系は？ツイード生地のタイトスカートに合わせたシルクの防体ブラウスで上品な雰囲気。ほい、じゃあこれで。
どうよ。結構気に入った。なんか一気にその王冠が目立ちまくってるような感じになったけど。なになに？おう、実用品旅行券をもらいました。今回だけで旅行券2枚手に入ったね。ね。そういう世の中なんだ。でも今日のニュース、でもあゆの島のニュースは結構明るいニュースが多い気がするけど。今日もね、誕生日のニュースやったし。ほいじゃあハンバーガー。特製バンズに大量の具材を挟みました。口を大きく開けて食べよう。ほい。いただきます。なんか口を大きく開けて食べんといかんけん。デートでは食べてはいけないやつみたいなの言われよったけど。お、結構美味しかった。ほい、それじゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。お風呂上がりに風呂刺し。風呂刺し？ふぐ刺し。ほい、それじゃあ今回もやっていきたいと思います。じゃあ早速、マンション見てこう。ほい、それじゃあ、ほのかちゃん入るよ。うたた寝中。は。おはよう。こんばんは。こんばんは。ことはに友達になってほしいと言われたのですが。おー、いいやん、いいやん、ことはちゃん。いいんじゃない？では、ちょっと話をしてきます。いってらっしゃい。あの椅子の形面白いね。相変わらず寒そうな部屋で。氷つかんのかな？それともただ単にこれはなんか、アーティストの人とかがさ、使うような演出のスモークやったりして。お、友達になった。うまくいきました。気が合いそうだったので、友達になりました。よかったよかった。これからも仲良く。お、レベルアップ。ほい、それじゃあ、道具で、携帯電話を、どうぞ。道具、携帯電話をプレゼントしました。これにこれもあげます。なになに？お、実用品フライパンをもらいました。ありがとう。ほい、それじゃあ、ことはちゃん入るよ。おー、びっくりさせた。しゃっくりしよった。おかげでしゃっくりが止まりました。よかったよかった。どうやったらナイスバディになれますか？どうやったらナイスバディになれますか？どうやったら。ナイスバディ。ナイスバディ、なんだ、筋トレか？ジョギング、ヨガ。ヨガかな、やっぱり。筋トレってなんか、ムキムキになるイメージ。ね、ムキムキになりそうやけん。それやったらヨガでしなやかな感じに。マジでちゃんと寝て。目の下にクマとかできたらナイスバディどころじゃないけん。ほい、それじゃあ、あ、フライパンでなんか作ってもらおうかな。美味しく作ってみせましょう。お願いします。なんかいつも思うんやけどさ、このキッチンは共同のキッチンか何か？みんな同じキッチンよね。あゆな島風。だってさっきのあの部屋に絶対こんなキッチンないやん。なんでここだけこんな感じって感じやん。本場ことは風宇宙食。宇宙食作ったよ。本場ことは風どういうこと？お粗末様でした。ありがとう。ことはちゃんに本場とかあるの？ほい、レベルアップってことで、さっき私答えたし、ヨガ入門書。さあさあ、ヨガをやっておくんなまし。ナイスバディになれるよ、きっと。そして、さあ、夜市。観覧車が綺麗だな。ぜひぜひ。あ、ナミちゃん。ナミちゃん買ってあげてよ。なんかめっちゃ、部屋着みたいな感じやったけど。じゃあ買います。そして、さあ、服かインテリア濃い。一つ目の中身は？おう、ニュー、服、ボーダーカットソーが入っていました。はい、二つ目の中身は？おう、帽子、星の髪飾りが入っていました。ピンクやピンク。三つ目の中身は？服、大きいリボンのワンピースが入っていました。どこにリボンがついても後ろかな？腰のあたりとか。ほいほい。お願いします。あゆラジオ
ツリークライミングがブーム。マジで木登り。ほー、自然いいよね。それに関しては僕の方がよく知ってますの。マジでまさかの。ピースピース映りたいだけやないかい。ありがとう。ほい、それじゃあ、愛花ちゃん入るよ。誰かと電話中やった？チェスター。チェスター、チェスター、誰？どうしても使えないことがあるので、僕が行ってほしい。この手紙も受け取りました。それはぜひ行かなければ。うんうん、行った方がいいよ。確かに気になりますもんね。うん、誰に何を言われるのか。いつもこれ手で開けおらんよね。とお、愛ちゃんじゃないの。肌着は絹がいいらしいですの。肌着は絹がいい肌着は絹がいいらしいですよ。何のアドバイスだ。あれは誰だったんでしょうか。愛ちゃんだよ、愛ちゃん。ともかくためになりました。まあ、絹やったらチクチクとかもせんやろうしね。でも閉じると昔のことも思い出します。なんかやたらとさ、夢とかに結構昔小中学生の時の友達とか出てくるけどさ、なんか逆に高校大学とかってなったら出てこんよね。宇宙食どうぞ。本場琴葉風のやつかもしれん。それお、まあまあ美味しかった。やっぱり本場となると違うんやね。お、レベルアップ。ほい、それじゃあ道具で犬レンタル券を、道具、犬レンタル券をプレゼントしました。お、いいね、いいね、遊ぼう、遊ぼう。一人で絵合わせ。二枚のパネルをめくって絵を揃えましょう。五回失敗する前にすべてのパネルを揃えられるかな？スタート。はい。ノアくん。ショウくん。はい。ちゃんこ鍋です。ちゃんこ鍋。はい。おー、アイちゃん。クリスタルです。クリスタル。全然当たらんやん。ちゃんこ鍋です。お、ちゃんこ鍋出た。ってことで。ちゃんこ鍋です、当たり。イェーイ。ドアです。お、一個当たったらどんどん当たるんだな。ないです。っていうかもうほぼ開いたっていうのもあるんやけど。ね。クリスタルです。クリスタル。イェーイ。あともうノーミスでいけるんやな、いけん？あー、いけんかな。あー、いける。やったね。すごくない？一回当たってからは全部成功やで。イェーイ。おめでとうございます。ありがとう。じゃあ一番大きいやつ。ニュー、お宝、だるまをもらいました。目を描き入れんといかんね。ほい、それじゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。ちょっと明日もさっきからおかしな発言を繰り返すのはやめなさい。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。じゃあ早速マンション見てこう。ゆかちゃんは、ん？なんだ、ダンスゲーム？どういうゲームかよくわからんけど、足とか関係あるんかな。入るよ。ああいうの反映されるんかな、ちゃんと。こんばんは。こんばんは。普通の影と一緒に旅行に行きたいです。おー、旅行。最近また旅行券が溜まってきよるけんね。いいよいいよ、全然。行っておいで。12枚もあるやん。やば、はい。え、いいんですか？どうぞどうぞ、行ってらっしゃい。ほいほい。ゆかと黒影の旅行 in スイス。スタート。バーゼル駅前です。バーゼル駅前。駅、あの一番奥のやつ？あ、いい感じに映ったね。
コルビジュエハウス、コルビジュエハウス、言いにくい。これもいい感じなんかな。一応目は開いとるけど。お、あー最後の最後最後の最後、いいな、アルプスの山々綺麗やね。やっぱり山一つとっても全然違うな。あ、楽しかった。おかえり、よかったよかった。ん、なに？お宝、カウベルをもらいました。ありがとう。いいね、旅行行きたいね。はい、じゃあライチちゃん入るよ。おう、レイコちゃん、1週間ぶりくらいですか？あゆなのそっくりさん、お久しぶり。実はすごく大事なものをなくしてしまいました。マジで何をなくしたの？ぜひ探してくるよ。ありがとうございます。では見つけたら知らせてくださいね。うんうん、きっと誰かが拾ってくれてる。せつなさんとさきちゃん、お、一緒にお風呂入りよる。けど多分この二人のうちのどっちかが喧嘩しとるよねそしてチャーリーさんとアキちゃんを仲良し、仲良しだけれど、おお、なんだ、急にお風呂に、こういう切り替わり方なん急激なんやね。ほい、それじゃあちょっとこんな時にお呼び出しを。サキちゃんか、さあ急いで出てきてくれ。うん、話を聞くよ。今の状況も腹立ってるだろうけどね。ユマピーちゃんか、それは仲直りしないと。さあ甘いものでも、じゃあドーナツで機嫌直るかな。ケーキぐらいの方がいい。まあまあかいお風呂から引きずり出しておいて、まあまあで終わったわ。ほい、それじゃあ、ゆまぴーちゃん入るよ。どうもどうも。ゆまぴーちゃんは冷静だね。ほい、それじゃあ、どうかな。じゃあ、オルゴールで、気持ちを穏やかにしよう。どうぞどうぞ。あれは一体何？ランキング？お店？よくわからない。太陽のマークが見えた気がした。ね。落ち着いた？さっきから落ち着いてるけどさ。いってらっしゃい。あ、今お風呂入ってると思うんやけど。あ、部屋に戻ってる。さきちゃん、どうだ？どう？さっきドーナツもあげたでしょ？おー、よかったよかった。うまくいきました。ありがとうございます。仲直りできました。いえいえ、よかったよ。喧嘩をしたらダメだよ、もう。お、レベルアップ。ほい、それじゃあ、道具で。鏡を、どうぞ。道具、鏡をプレゼントしました。これにどれもあげます。なになに？実用品、お風呂セットをもらいました。ありがとう。同じ日になりました。ミニニュースをお伝えします。お願いします。おー、来た来た、ライチさんの誕生日。ほいほい、ライチちゃんおめでとう。アユナも参加しているね。なんかね、このろうそく吹き消すときにマイクに吹きかけたら何か起こるって聞いた。おめでとう、おめでとう、ありがとう。どのタイミングだっけ。お、
びっくりしとったね、今。びっくりしとったね。え、先に消されたっていう感じ。へえ、ああいうこと起こるんや。面白いね。全然今まで知らんかった。ありがとう。ほい、それじゃあ、夜市を。ぜひぜひしてみます。あー、クリちゃん買ってあげて。楽しい福袋だよ。優雅に歩いていく。ほい、じゃあ福袋買います。そして、一つ目の中身は？おー、すげえ。お宝ダイヤモンドが入っていました。5000円ポチでダイヤモンド入ってたわ。二つ目の中身は？食べ物、韓国冷麺が入っていました。お、久々に。三つ目の中身は？お宝、洗濯バサミが入っていました。洗濯バサミ。また来てね。いやー、まあ、あったら便利だけれども。ほい、そしてイベント、あ、男子会や、今回。さあ、みんなは一体何を話しているのか。体重が気になってるんならケーキを食っちゃダメだ。やっぱり。みんな2割よりは、その。こういうのって気になるよね。そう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 。みんなに責められよる。毎日練習してるのに、まだデカラビング出せないんだよな。何の練習をしてるんだ、バカじゃないのか。へえ。いつになったら出せるんだろうね。なんだみんな、何歳ですか。ケントもおしゃべりしてて。急にチーター君よそ見しだしたけど、なんか興味を失った。ここで今興味を失ったというか、何かに興味を惹かれたのか。私の方がイケメンだよ。ちょっとアスもさっきからおかしな発言を繰り返すのはやめなさい。はい、ということで今回はこの辺で終わりたいと思います。コーラで機嫌が治るっていう単純なやつね。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。じゃあ早速マンション見てこう。ん、ハットくんはすごいね、真面目な不良って感じ。ギャップ入るよ。もう格好から何からしっちゃかめっちゃかやけど、こっちの世界の天気は今日は曇りやったんやないかな。一応台風も過ぎたし。お、紹介する？ナミちゃん。いいやんいいやん。それでは二人も合わせてみます。おい、行ってらっしゃい。とりあえず楽しそう。第一印象は良さそうね。このマンションはみんな誰々に恋人がいたらいいと思うのですがとかね、友達思いな人が多いよね。喧嘩も多いけど。お、いいねいいね、いい感じじゃない。これはくっつく予感じゃない。ほらで、帰りしだけ冷めとったりするんやろ。さすがにこの時はあの個性的な髪型はしてないんやね、ハットくんは。お、また遊ぼうね。あ、絶対いいやん。ハットくんもニコニコよ。いい報告が。付き合うことになったみたいです。おお、やったね、ゆうくん、なみちゃん、おめでとう。ハットくんのレベルも上がったよ。はい、じゃあ道具で何がいいかな。ゴルフクラブ、ゴルフクラブね。んーで、どれを返してもらいますか。何返してもらおっか。じゃあルームランナーで。ほい、こないだなんかの番組でゴルフをしよる人口がすごい多いみたいなのを聞いた。お、受注品、風邪薬をもらいました。ありがとう。お、ゆいなちゃん入るよ。すごいね、オープンやね。男の子の前で体重を測るとか。めんどくさい、どうした。悩んでいる時に使う言葉を教えてください。めんどくさいとか適当なこと言ってる割には悩んでるんだな。悩んでる時ね、やっぱり、
うんでいいと思う。でいいですか？うん。いいよいいよ。わかりました。ほい。悩まずに済んだらそれが一番いいんだけどね。我慢は体に良くないですよ。まあね、我慢は体に良くないよ。だから食べたい時に食べたいものを食べる。それが一番。ほい、じゃあキノコでも。いただきます。今キノコを食べたい気分かどうかはわからんけど。どう？え、なに？びっくりした。めっちゃびっくりした。マジで？キノコが超大好物だったの？地味だね。大好物、超大好物、地味だね。そんなに美味しかったか、キノコ。バターとかで炒めたら美味しいかもしれないけどさ。超大好物だったようです。よかったよ、それは。お、レベルアップ。キノコが超大好物とか超お手軽やん。もっと高級なもの好きになっていいんだよ。ほい、それじゃあ、シャボン玉セット。道具、シャボン玉セットをプレゼントしました。いいね、いいね。遊ぼう、遊ぼう。超アップクイズ。一部分が超アップで表示されたアイテムは何なのか。3つの選択肢から当てましょう。全問正解できるかな？ほい、スタート。超アップクイズ、第1問。第1問、定点。なんだ？タイの池作り。多分あれ、尻尾。全然尻尾じゃなかった。周りの草だった。第2問、定点。なんだなんだ、ね、高そうな壺。多分、消去法で。他のものはそんな色してないだろうなっていう。最終問題、定点。一瞬ビールかと思った。何それ。お茶漬け、お茶漬けか。消去法でもわからない。おお、よかったよかった。とりあえず全問正解。最後のわからんかったけど。じゃあ、中くらいので。なんだあれ。お宝、ガラスの靴をもらいました。おお。なんかシンデレラとかでさ、ガラスの靴ってあるけど。あれ、痛くないんかな。夜市。恒例の夜市。今日はそっちから。買わないの？買わないのもかたん。じゃあ私が買うよ。声もかけんかったね。ほい、一つ目の中身は？お宝、箸置きが入っていました。二つ目の中身は？ん？インテリア、シンプルスタイルが入っていました。シンプルすぎない？え、こんなのあるの？初期でもこんなにシンプルじゃないでしょう。三つ目の中身は？食べ物、コーンスープが入っていました。また来てね。ほいほい。ほんと真っ白やったね。壁も床も。お願いします。宇宙実験が失敗。なぜ焼きそばやったんやろ。食べちゃっていたことがじゃないよ。え、あれじゃない？のんかちゃん、さっきお腹いっぱいでお腹壊しとったのってこの焼きそばが原因じゃないの？いや、これで成功してたらあれだけど、成功してないから輝いてはないんだよ。ありがとう。お、今日も男子会が開かれている。そういえばこの前、桃の部屋から一人だけお祭り男がおるけど。それ、僕も聞いたかも。謎の話し声って何なの？あれ、桃の部屋からだったんだ。てかみんなさ、だいぶ部屋離れとるやろうに、そんなに聞こえるってどんだけ壁薄いんだ。いちごが足りてないんじゃない？いちご？背伸びじゃない？いちご？いちごで身長が伸びるの？だったら私バクバク食うよ。ほい。それじゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。
よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。